さあ皆さんこんにちは。本日もポケモン動画撮っていきましょうか。そして気づけば明日は最強ポケモンかジュナイパーがやってきますよ。ようやくですね、ジュナイパー。果たして次回の最強ポケモンはどうなるのか、かなり楽しみなところではありますが、どうなんだろうね。これでなんだかんだで5体目の最強ポケモンか。さあそういったところで今日はですね、公式からなんと新たな告知がございましたので、そこについての共有であったりとか、あとは意味深な画像がですね今出回っておりますので、そこについて取り上げていきましょうか。でまずはこちらをご覧いただければと思いますね。そしてもしよろしければこのタイミングで高評価、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。でまずはこちらですね、任天堂サポート、なんとネットワークメンテナンスが3月16の木曜日10時頃から15時頃まで入るということがですね、任天堂サポートよりこちら告知がございました。でその対象というのがポケットモンスタースカーレットバイオレット、こちらが該当していると、まあ、そういった背景もございまして、今かなり話題となっていると。なんとインプレッションがね現時点で約200万近く、やばくない？ここ最近の任天堂サポートのツイートで一番バズってんじゃないの。まあ今回ですね、スプラトゥーン3とポケモンにネットワークメンテナンスが入るということで、かなり注目が集まってますね。で、スプラのネットワークが非常にやばいということが以前から言われておりましたが、まあそこについてはようやくテコ入れが入るっていうところでしょうか。で、ポケモン SV においては、具体的にどういう内容が入ってくるのかっていうところですね。おそらくランクマ関連に何かしらのアップデートみたいなものが入ってくるということが予想できるんですが、現時点ではですね、定かではございません。ですので、ちょっとこちらの公式の詳細の方ですね、先ほど見たんですけど、このような形になっていて、各ネットワークサービスの現在の障害状況とメンテナンス情報をお知らせしますというところで、まあ、下スクロールしていくと、現在の障害発生状況っていうところで、まあ、スプラトゥーンとかマリオカートについては告知がございましたと。で、メンテナンス状況っていうところなんですが、先ほど取り上げていた内容はこちらか。で、基本的にはオンラインプレイにやはりですね、メンテナンスが入るっていうところなので、ネットワークサービス自体が、まあ、例えばランクまであったりとか、ポケモン交換とかが、この時間帯に関しては、一時的に使用することができないと。いうことはね、当たり前の話ではあるんですが、ただ具体的にどこにテコ入れが入るのかっていうところについては記載がございませんね。なので、どういった内容になっていくのかっていうところまではわかりませんけど、まあ各メディアもですね、こういった形でかなり話題にしてますね。皆さんは、ポケモン SV において今回メンテナンスが入ることが確定したわけですが、どこら辺にテコ入れが入ると思いますか？もしよろしければ、コメント欄でご意見していただけると非常に嬉しいのでよろしくお願いします。ただネットワークメンテナンスだからな。あくまでメンテなので、なんか新たな要素であったりとか、新要素であったりとか、仕様の変更っていうところはおそらくないのかなとは思っているものの、果たしてどうなるかわからないからね。で、最後のアップデートは今のところバージョン 1.2.0、2月28日に実装されたものが最後となってます。で、実はね、このポケモンカスタマーサポートで、各ポケモンシリーズの進捗とかもわかるので、もしよろしければ、こちらのね、サイトの方の確認も皆さん、お願いします。いや、こう見てみるとめちゃくちゃあるね、ポケモンって。ポケモンユナイトとか、ようこそポケモンカフェとか、なんかいろいろありますからね。なんかすごいな。って感じなんだけど、ただ改めて見るとすごいなって感じですよね。で、スカバイの、ページはこちらとなっていると。で、おそらくではあるんだけど、よくあるご質問っていうところで、他のプレイヤーが開催しているテラレードバトルに参加できないとか、あと、うねる源、鉄のイサハ、テラレードバトルで、なんか卵を捕獲できてしまうと。で、その卵を手持ちに入れてる状態でテラレードバトルに参加できないとか、で、そもそも卵をゲットしてしまうと、鉄のイサハとうねる源、ゲットしたことになぜかなっていて、二度とゲットすることができないとか、謎の仕様がですね、前回のアップデートで追加されてしまってるから、
まあ、そこもですね含めて多分ネットワークメンテナンスで修正されるって感じでしょうか。なんか修正アップデートってわけじゃないけど、ネットワーク関連がここら辺はね、ペットテコ入れ入りそうな感じがしますよね。まあ、こう見てみると結構ね報告が上がっているんだなっていうところです。はい、まあ、とりあえずそんな感じでございますね。まあポケモンもね、なんか今作は本当にすごいよな。あとデータ消失バグなるものがね最近巷で話題となっておりますが、一方でこのデータ消失バグに関しては今のところ任天堂公式からは特になんか状況の進捗とか報告っていうところが全くない状況なんですよね。なんかこれって結局どうなったんだろうって感じなんですが、一応ですね修正アップデートが4月の下旬に予定されていると、まあ、そういった情報も出てきているものの、一方でデータ消失バグの改善については全く触れられておりませんから、ユーザーからはもしかするとこれ修正されねえんじゃねえかっていう不安の声も上がってますね。まあ、結局なんかそこについてはわからないけどどうなんでしょうか。まあとりあえずねそういった形になっておりますね。であとは、ポケモン公式の動きを見つつ、あとはこちらの画像についても紹介していきましょうか。で具体的な内容なんだけど、これだっけな、あこれですね。今こちらの画像がですねネット上でかなり話題となっていて、でパッと見だとフリーザ、ファイヤー、サンダーが融合したような見た目、まあそれこそスカーレットブックとかバイオレットブックで、まあ、スイクン、エンデ、ライコーが融合した個体みたいなものがね、まあ、普通に、まあ、公式情報としてあったわけなんだけど、まあ、こちらね今のところ公式非公開情報ではありますが、何やらこういった画像がですね海外のリーカーさんから出ておりまして、まあ、このことから今サンダーとかフリーザーとかあとはファイヤーとか、まあ、そういったところですね、もしかすると古来の姿、未来の姿が近々追加されるんじゃないかということが今言われてますね。ただなんか普通に来そうな感じもするけどどうなんでしょうか。今ですねうねる源を鉄のイサハ、こちらが追加されているもののアップデートによってこちらの2体のポケモンは追加されると同様のリーカーさんがおっしゃっていて、それが本当に実現したからさ、なんか今回のサンダー、ファイヤー、あとはフリーザーか、まあどのポケモンからやってくるかわかんないけどね、アップデートによって古来の姿なしは未来の姿がやってくる可能性があるのかなっていうところ、まあ遅かれ早かれねやってきそうな感じはするし、でそれこそなんか去年からそこについては指摘が上がっていたので、まあもし来るんであればね嬉しい限りなんで楽しみに待っておきましょう。いやけどサンダー、ファイヤー、フリーザーって結局人気すごいよね、純伝説の中だと。純伝説級っていっぱいいるけどさ、やっぱりなんか群を抜いて人気なイメージがあるんだけどね。まあ、初代のポケモンって、まあ、そもそもリアルタイムでやってる人ってそんなにいないのかなと思ってて、まあ、それを考えると初代のポケモンにもかかわらず人気っていうのもすごいよな。で、あとはですね、3月16日、実はね、本日、プレミア公開で動画が公開される予定となってます。で、具体的な内容としましてはこちらとなっていて、まあ、これですね、2日前にも取り上げたんですが、ポケモン公式 YouTube チャンネルで、ポケモン BGM クイズがプレミア公開されるみたい。まあ特段ですね、ESV において何かしらの影響を及ぼす内容ではないかと思いますが、まあ暇な方はですね、こちら見といていただければと思いますね。よろしくお願いします。まあクイズに正解したからといって、例えば最新作の SV でね、不思議な贈り物を受け取ることができるようになりますよみたいな、何か限定配布されますよっていうものではないと思うからさ、まあまあまあ暇であれば見ておいてくださいって感じでしょうか。まあ公式の直近の動きはこんな感じになっていて、アニポケのサトシの引退もいよいよ来週になって、来週？うん、来週だっけ？だんだん近づいてきました。来週だっけ？ちょっと待ってよ、後で調べとくわ。来週だって記憶があるんだよね。3月23とか4とかそんぐらいじゃなかったっけ。ちょっとね日程確認しないと分かんないんだけど、まあそういったところでサトシの引退も近づいてきましたので、ぜひ皆さんアニポケは注目ですよ。なんかサトシ引退記念みたいな感じで SV で限定配布みたいなのが
行われそうな予感がするけど、どうだろうね。で、あとはバージョン 1.2.0 の告示っていうところで、不具合の対応について、こちらも別途ですね、公式ツイッターで展開されておりますので、もしこれ知らなかったわっていう方は、各自でご確認お願いします。さあ、そういったところで今日の動画、このあたりで終わっていきましょうか。ですので、今日ネットワークメンテナンスが入るっていうところと、ポケモン公式 YouTube チャンネルにおいて、新たな動画が公開されるであったりとか、あとは、フリーザー、サンダー、ファイヤーか。こちらの山頂、もしかすると古来の姿、ミラの姿としてこの世界にやってくる可能性があると、そのような情報について共有をさせていただきました。まあ、あとはやっぱり限定配布が今後公式からあるかどうかっていうところも気になる点なんで、もし何かございましたら素早くこちらのチャンネルで取り上げていくので、ぜひチャンネル登録と高評価忘れずによろしくお願いしますね。いやけど3月も、今日で折り返しだっけな。やば。もうすぐ4月か。全然実感湧かないよね。はい。ってことでお疲れ様でした。バイバイ。